これ逆に僕は素朴に疑問を持ったのは、医学モデルっていうのはどこまで遡れるんですかねって、つまり起源です。起源。医学モデルの起源ですか。そうそうそう。どのあたりまで遡れるんですか。それは病気、医学の発症と同時ぐらいでいいんじゃないですか。最近ですか。最近の近代医学の誕生ぐらい。逆に古いとそうじゃないかもしれない。ジルスとかそういう社会的な変数が。あ、そういうふうに考えますか。私はもっと医学モデルって昔からあるんだとは思いますけどね、医学っていうか、医学モデルっていうのは別に医者が言ったわけじゃないから。嘘、いやいや、実質的に存在が相対的にそう決めただけでして、そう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 、そこで初めて生まれたって、そうそうそう、概念ですよね。そう、それはそうなんですけど、実質的に医学モデル的なことっていうのは、医学というものの存在と同時にそれは医学モデルって出てきたはずなんです。近代医学とこうでしょ。うん、というのは、例えば、うん、僕、子供の時にちょっと重い病気で入院したりする時に、あの、この子は私たち家族のみんなの重荷を代わりに負ってくれたとかですね。そう、女性成分ですよ。え、そういうの女性成分です。うちのおじいさん言ってましたけど、でも多分昔の古い時代にもそういうことあるんだと思うんですよね。まあ、世間レベルでその病気になったっていうことは、実はそのコミュニティ全体の何かこう罪とか重荷を代わりに負ってくれたんだから、そのケアをしなきゃいけないとか、そういう発想はあったと思うんですよね。それはまあですね、だからあの変則社会モデルですか。まあっていうか、その社会モデルじゃないんだけど、まあ、あの障害が社会を原因として生まれてるという発生論は、根拠はそこにあるような気がするんですね。これはちょっと文化モデルに近い感じそうだそうです。でもそういうのが、その近代医学が成立して、医学が専門化したして、例えばそのああいう、そのいわゆるなんていうか、信仰療養士といいますか、そのお祓いみたいな、あれが信憑性を失っていく中で、いわゆる医学モデル的なスタートというのがね、うん、そういう説明はできるとは思いますけれども、私はあのそういう、それこそイギリスの障害学の発祥っていうね、あの76年のね、UPIAS というものを、それはあの社会モデルの起源だとかって、これは言う人はいますけれども、私はそういった、政治的背景というものを十分に理解しつつも、それにとらわれずに、純粋にモデルとして、あの医学モデル、社会モデルっていうものをこう取り出して、そこにさらに、中身を充填していく作業っていう、つまりこれはあくまでもスタートラインであって、その中身をどうやって作っていくか、先ほど言ったような抵抗の障害薬と仮に制度の障害薬っていう、まあ両者区別できるもの、区別っていうか相対的には区別してるけども、相互に作用し合っているというふうな形で、その中身はじゃあ何なんですかっていうところをここでやっていくべきだと思ってます。いや、僕はね、それはあの医学モデルと同じ罠にはまる危険性を持ってると思うんですよ。つまりそれぞれモデルが本当はその社会の状況とかに依存してるのに、それと独立に論じようとすると同じ罠にはまる。で、例えばその、あの医学モデルのその起源として、他にも例えばオリバーとかマルクス主義的な視点だと、資本主義社会でその熟練労働、機械化されてきて熟練労働が必要なくなってくる中で、その労働作業の標準化とかが起こってきて、そうするとその標準とか正規とかっていうの概念がはっきりとしてきて、それに満たないものがアブノーマルな形ということになってくるとね、そういう発想ですよ。だからそのでそうすると、その医学モデル的な発想、あ、それノーマルというね、ノーマルって言ったら逃れるためには、あの認識の転換だけでは十分であって、やはりそういう標準化していくっていう社会のプロセスに向けなきゃいけないとなってくるって話ですよね。それがまさに社会モデル理由の説明です。ところが、その社会モデルを考えるときに、社会モデルがもう自身もまた社会のね、そういう相互作用の中からですね、発生してきたものなんだけれども、その起源を離れてしまうと、同じ罠にはまるんじゃないかという。
体験制度とか検証していくしかないですよ、うん、最初に空中戦でやりすぎるとそうん、だからこれはあくまでも私の障害者権条約の岡部さんの問題提起を踏まえた障害者権条約のね、あの全文 E 第1条の障害者の障害の概念っていうものがこれは何なんでしょうかと、うん、でも、まあ、そう僕が言いたかったことはだから、まあ、この従来型の障害破壊モデルをさらにこうディファインしていくというような賛成なんですけど、と同時にそれが成立するための社会の条件というのを考えていかなきゃいけないですよね、うん、って話をしただけです。いや、そこはもう全く同意です。これでもそのお尻があるんですよ、時間があるんですよ、うん、でその研究会のマネジメントの話も共有しなきゃいけないと思うんですけど、でそう、さっきちょっと話したね、障害者基本法がね、今年改正で、自立者の今年改正なんですけど、それとこのプロジェクトってのはかなり密接に連動してるわけですよ。連動してくれるといいですね。してもいいと思います。スケジュールを見ながら例えばその差別禁止規定の改正とかに何か具体的に発言していくっていうのはこのプロジェクトの趣旨いいですか。いいと思います。そのタイムに出せるかどうかっていう問題だけはありますけど、それを川上さんが具体的な問題、私は具体的な提言をこうすべきだと思うんですけど、なりますしね、あの地に足がついた議論をするようなんですけども、それとはもうちょっと広い意味でグランドセオリー的なものをねもやるという、もやりたいもやるというこういうのを含め基本は政策提言ですので、はい、具体的な問題に対してこうすべきだっていうのは出すんだけれども、はい、背景にこれがなきゃなという、そうそうそう理論的なグランドセオリーを作るという、そういう意味でその先ほど川島さんからもあったようにこう社会モデルをリファインしていくという作業は当然入ってくると思いますね。そういう、まあ、だからテーマとしてはですね、だからどうでしょうね、雰囲気が見えてきたということでいいんですか、まだずっとこう一応ちょっとやっぱりこう、うん、あのまあ、これは研究会で目的があるので戦略的な限定もした方がいいと思うんですけども、だからまあ障害者権条約ということを切り口にしていたわけだし、で障害者権条約の中でこの社会モデルということを謳って、でまああの一応これがある規範性を持った基盤として成立しそうだということなので、やっぱ基本はやっぱりこの障害者権条約の中の社会モデルってのは何ぞやということをちょっと一回こうもう一回整理した方がいいと思うんですよね。整理して、でまあそれに異論があったりとかいろいろあってもですね、とりあえずそれが一つの、 まあ、準拠枠にしていくと。それともう一つはそこに経済が何が絡めるかってあたりのポイントを明確にした方がいいんじゃないかと思うんですが、まあ、僕はそのやっぱりこの今日見ていたゲームのルールとかね、あそこら辺があったのがポイントなのかなと思っているんですけども、まあ、今のインピアメントからそのバリアと相互作用が生まれていくっていう、まあ、この話ですよね。そので不利益が生まれていくっていうのがある意味で言うと、まあ、合理的な個人の帰結でもあるわけですよね。障害があった中でその社会との中でまあ、みんなが動いてくれて動いていったらばこういう結が出てくる。でしかしそれに対してゲーム理論はある意味で言うとこう差をさせる可能性があるわけですよね。でそれから同時にこの社会モデルの今の障害権条約の中で言えばこの直接差別の禁止とか合理的配慮の否定とかって否定の禁止とかっていうことは要するにその今のまさにその合理的な人間のが陥るこのバリアっていうものを是正するようなルールでもあるわけですよね。だからここのところを、まあ